あ、すげえ。金子高俊チャンネル。さ、今もう本当すごい追ってんだけど最後の最後食わないんだよナイス網自分でやります。おこれはナイスブラウンナイス。あ、ブラウンイエーイブラウンナイスナイスありがとちょうど撮ってた。うよっしゃナイスナイス、綺麗、いいサイズ。かっこいいいいねいい。ありがとうよ。じゃあね、ブラウンちゃん大きくなってね。よしういやばい楽しい楽しいねありがとうよ。ナイスシュール足つりそうだよ。すごいね。あ、いい感じ、いい感じ。それこれか点で支えんだ。そうです。あーなんだこれ一通りテンションをこう、足の強さを。もうつかんない原始的超原始的。これでできちゃうんで。ね、道具買ったけどさ、はい。現場に持ってきてないからさ。家だったらそれ使えばいいですけど。シュール。そう、現場でこうやってやればいい。そう。困った時はいつもこうやってやってます。金子高俊チャンネル。ナイスなんかくるくる回ってるブラウンだ。あ、いいサイズ、いいサイズ。糸だから自分でヘビみたい。いいサイズ。きたかっこいい。ナイスいや、まあいいサイズ。どまいどまい。まあまあだったまあまあだったから金子高俊チャンネル。落ち着いて。あー、でかい。あー、でかい。ナイス
ナイスやったナイスロックやったナイスロックロック来たよナイスロッいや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 クナイスロック落とさないでね重たいへへへあいいサイズあいいサイズこれはいいこれはいいいいロックあオッケーー来た